者最低点。どうもこんにちは、しのぶらです。今回は合格者最低点って重要なのかということについて話したいと思います。で、合格者最低点って何かっていうと、赤本とかに書いてる、これぐらいの点で最低受かりましたよという基準なんですね。で、これをぜひ皆さんチェックしてほしいと思います。で、なんでかっていうと、合格者最低点さえ取れば偏差値関係ないし、あと自分のなんというかな、その日の体調とか全部関係なく、その点取ったら受かるってことなんですよ。で、その年の過去問とかその年のセンターとかやってみて、そのぐらいの点数が取れるかどうかで合否判定自分でしてほしいんですね。で、まあ僕がこれまでいろんなことを言いました。で、英語は音読しろとかね、で単語は紙に書いて覚えろとかいろんなことを言ってきましたが、そんなこと一切やってなくても合格者最低点以上取れてるやつってのは受かるんですよ。勉強時間2秒でも受かるんですよ、合格者最低点さえ取れてたら。で、それがもう取れてるかどうか判断するのって合格者最低点でしかないんですよね。唯一絶対の判断基準なんですよ。ですからぜひ合格者最低点、これ分かってる大学と分かってない大学あって、分かってない大学の場合どうしようもないんですけど、必ず分かってるんだったらチェックしてほしい。で、分かってないんだったらもう仕方ない、それはもう諦めてほしいんですけど、分かってるんだったらぜひチェックしてください。で、この合格者最低点で分かったら、あの、覚えておいてほしい。で、できればですけど過去3年とか5年とかでできれば平均ぐらい出しておいて、で、まあ、あとはその過去5年の中で一番高い点数、これを目安に勉強してください。で、まあ、平均が高い点が、まあ、高い点の方がいいかな、安心するためには高い点でやった方がいいですけど、そのできるだけ高い点で、あ、俺をこれぐらい取れば受かるんだなとか、あ、これぐらい取らないと逆に言うと受かんねえのかということを、見てくれたらいいかなと思います。で、それ以外の要素って全くいらないんですよ。偏差値とかね、自分の高校が、偏差値どれぐらいとか、友達がいるかいないかとか、僕の言ってる勉強法をやってるか、塾行ってるか行ってないか、全く関係ないんですよ。合格者最低点さえ取ってれば受かるんです。ですから、もし赤本持っているよっていう人は合格者最低点チェックしてください。これが唯一絶対の判断基準なのでチェックしてください。はい、ということで今回は合格者最低点について話しました。僕もチェックしました。で、それを見ていく中でいろいろやっていってくれたら嬉しいです。ということで今回の動画はこれで以上です。ご視聴ありがとうございました。まあ、合格者最低点に続いて合格者平均、これも見てくれたら嬉しいです。で、目指す点としては合格者平均目指しましょう。で、多少調子が悪くても合格者最低は落とさないというふうにやってみてください。で、これぐらいの感じでやっていくと、まあ、受験勉強で大崩しはないかなと、少なくともそこを目指して頑張っていけるので、大失敗するってことは限りなく減るんじゃないかなと思います。ぜひ皆さん合格者最低点、そして合格者平均を抑えてやってみてください。最後になりますが、過去動画のまとめサイト作りました。今へ投稿してきた動画を体系的にまとめたサイト作ったんで、よかったらそちら見てください。今後もこういう勉強に役立つ情報をどんどん配信していくので、これからもお付き合いしてくれると嬉しいです。ということで、また次回会いましょう。現在成績が上がる冊子を無料でプレゼントしています。勉強しているのに成績が上がらない、いまいち勉強するやる気が出ない、そんなあなたに効果的な冊子です。動画概要欄の URL をクリックし、登録フォームから篠原に教えてもいいメールアドレスを教えてください。プレゼント冊子とメールマガジンをお届けします。ではまた次回お会いしましょう。